ことざアルファセーベが左手に見えるのはシリウス製の指輪。車掌は冗談交じりの挨拶と笑い声乗せかけ出したミルキーウェイ予定の時刻通りメトロポリス汽車から見下ろす煙を出して愛想薄まく良くするために身を粉にして働く